このままいます。顔がテカテカ最低。そういうことを女の子に言っちゃダメなんだよ。デリカチーだよ。だが否めないのでこんなんで抑えます。パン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 。多分ね、言うほどテカテカれないんだけどね、光もある。パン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 。そう、夏とかにね、汗かいてる時にテカテカは汗だねってわかるけど、汗じゃないもんね、冬はもうテカテカは。メイクを直したい。メイクを直したい。私はいつもこんなに全開の電気でしないので、これぐらいがちょうどいい。そう、前頭がこれ。でも前頭もあるんじゃない、光ってるもん顔が。これぐらいがもはやちょうどいい。暗い暗い暗い。これぐらいかな。私なんていうの、前頭のお部屋で過ごすことないから、電気が。そう、私も目があんま良くないから眩しすぎるの得意じゃないんだ。お疲れ様です。すごく今帰ってきて手持ち、私全頭で配信したことほぼないと思う。マジでない気がする。ほぼほぼない気がする。基本ちょっと暗くしてる。全頭。帰りなさい。ただいまです。タラちゃんです。遅くなりましたね皆様。遅くなりましたね皆様。こんなに遅くなる予定はなかったんですけど、でも正直のところを申すと、正直30分、1時間は早くぶっちゃけ帰れた。1時間は盛りすぎか、いや帰れたか、1時間は持ってるな、いや行けたか。いやぐらいのレベルで、メールには書いてたんですけど、その事務所で書かなきゃいけないものがあって、仕事自体は終わってたんですけど、事務所で書き書きしてたんですよ。でその私の担当マネージャーさんと、私めちゃくちゃ仲いいんですけど、で年齢が変わらない同性の方なので、めちゃめちゃ仲良くて、家もそんな遠くないから一緒に帰りたいってなって、でもずっとマネージャーさんはそんなに早く終わらないよ仕事みたいな、9時までにはうるしよとか言いながら、なんか待ってたら、お前の中ずっとカタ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 ってやってて、で南さんも帰りなよって言って、やだって言ってなんかやってたら、なんか私もここまで待ったなら今帰ったらなんか損するんじゃないかみたいな、今帰ったら負けなんじゃないかっていう、なんか勝負が始まって、勝負が始まっちゃって、そうね、まあもうちょっとで終わるよみたいな、あ本当みたいな、もうほんたら本当もうちょっとで終わるよの瞬間に、その事務所に、そのお偉い方、事務所のお偉い方っていうか、その上の役職の方が打ち合わせから終わって帰ってきたんですよ。あお疲れ様ですって言って、何してるのって言われて、いや待ってるんですみたいな、なんか約束してるのって言われて、いや好きで待ってるんですけどみたいな、なんか結構前から待っててみたいな、
ここまで待ったなら最後まで待たなきゃなんか負けな気がして待ってますって言ったら、そんなとこ悪いんだけどちょっとマネージャーさん借りていいですかって言われて、え、全然どうぞって言って、すごいなんかなんていうの、個室のとこに、お話部屋みたいなとこに入ってって、あ、これは絶対長くなるやつだと思ってたら、あのそっからまだ10分くらい出てこなくて、これは長くなるやつじゃねと思ってたら、20分後くらい出てきて、南さんって言って、私の仕事だけだったらもう終わってたんだけど、あの終わるところまでもしかしたらいけるかもぐらいだったんだけど、これからちょっとこのお話が長くかかりそうだって、もう帰りなさいって言われて、そうですねって、もうこれは普通の仕事だけだった私の勝ちだったということでって言って、あなたは反則勝ちですって言って、意味のわからんこと言って帰ってきた。そう、なんかイベントのことで、そう、私のマネージャーさん、担当マネージャー、担当マネージャー以外の仕事もやってて、そのイベント系のなんか打ち合わせがあったらしくて、あ、打ち合わせを今からしようってなったらしくて、テクテク帰ってきたら、そう、なんかね、なんかそういうこっちゃで、私は今日反則負けした、反則、私が悪くない反則負け。なんかいいでしょ、私でも担当マネージャーさんは大好き、仲いいの、なんかわかんない、ちょっと時間の有効的なみたいな考えの人からしたら、もう私のするこういうことはもうありえないみたいな、もう無駄な時間を過ごしたねって思われるかもしれないんだけど、私は今は特にこういう時間もいいなって思うわけ、もう今なら今特に、そう、そうそうそう、なんかな、なんだろう、もう自分の中で何時までにはって決めとったけど、そう、だからそれがなくてももうさすがにそこ何時まではが過ぎちゃったら帰ってたけど、そう、配信もしたかったから、けどなんかそういうなんかちょっとなんだろう、こじゃれ、こうなんか小競り合いじゃないけど、バイバイおやすみって言って、いい目見てね、お疲れ様でしたって言って帰って、あんなに事務所に滞在するメンバーって多分私しかいないと思うんだよね。だから自分で言うのもなんだけど、そんなメンバーは私しかいないと思うから、みんな家大好きで、私なんか事務所に入っちゃうと帰るのめんどくさくなっちゃう人だから、そう、なんか自分で言うのもなんだけど、みんな私がいなくて寂しいと思う絶対。こんなメンバー本当にいないと思う。本当にお疲れ様でした、皆さんお疲れ様でした、さようならって言って、みんながお疲れーと思って、私の担当マネージャーさん以外もお疲れーって言うながら、さようならって言って、そんな STU48 好きなの、今日なんかそういう言い方ばっかしてくるね、なんで。ちゃんと卒業理由は卒業のとこにも書いたし、配信でも話したし、メールにも書いたし、ファンクラブにも書いたし、 SNS 等でも言ってるんだけど、嫌いになったとは一言も書いてないわけよ。なんでこんなに好きなのやめるのってちゃんと理由があるから、そこはもう一回卒業のお知らせ見てきて。そんな変な憶測妙な言い方やめてほしいわ。そんな生半可な気持ちで何かの決断をするほど甘く生きてきてはないのよ。ぽー、まあね、わかるよ、そんなにいい環境に仲良しなのにみたいな。そうよ、仲良しよ。けどね、仲良しで仕事は別じゃないですか。私の未来と。難しいよね、理解できるようでできないよね。これは私の心の獲物だから、説明も私がちょっと難しいのかもしれない。多分なんだろう、嫌いで、なんだろう、今卒業メンバー
多くいるんだけど、嫌いで卒業の子って本当に依頼レベルで、この前のカラオケ配信の時も楽しいねみたいなささ、メンバーとこうする時間めっちゃ好きいたら分かりますみたいな、そうそういう時間をいやみたいなそういうことはないんですよね。たまたまみんなタイミングが一緒になって、そのたまたまっていうのもなかなか信じてもらえないんだけど、うん、けどなんか楽しいねって、なんか後輩ちゃんとカラオケ行くのが初めてだったから、私はだももちゃんとかパンちゃんも初めてです、先輩と行くのみたいな、パンちゃんはそもそも人とあんまり行かないらしくて一人ではよく来ますみたいな、だみつきがそれに分かる一人いいよねって言っていや一人だとね、なんか好き勝手歌えるんだ、歌いたい時に来るのいいよねみたいなさ話して、なんかカラオケ以外で、その話はカラオケ以外でもずっと話しとったぐらい楽しかったし、なんだろう、公演とかあったらね、楽屋とか本当になんかメンバー個々が盛り上がっとるいい環境だっていうか、いい雰囲気、なんか楽しそうだなって、そこに自分がなんだろう会入ってなかったとしても楽しそうだなとか思ったりとか、そうなんかいいなと思うよ。で今日もひなちゃんとずっと一緒にいたんだけど、っていうね、あ、思いを届けごめん、怒ってないからね、嫌いにもなってないよ、ありがとうねみーちゃんもっと早く知りたかった、添えてくれるだけ嬉しいな、なんかなんだろう、嬉しいそう言ってくれる、なんかどこのどのタイミングが出会いか分かんないんだけど、そう言ってくれるの嬉しい。ジェスチャーお願いしますって言われたからピースしてみた。あ、みつきの写真集届いたのに。玄関にあるわ。一回荷物パパーっと置いた時に、手洗うからさ、手洗う時に。で玄関に荷物パッと置いて、手洗ってすぐ配信来たから今日さ、なんかひなといたんですよ、だから多分なんか多分なんだろう、みつきさんが多分まあチリパーの収録がそろそろあるだろうなっていうのも多分知ってくれとったから、みつきさんから連絡来て、ひなちゃんとおるって来て、おるよって言って、ひなちゃんに渡したいものあるから、ひなちゃんに会えるかなと思ったんだけどみたいな、で今日事務所来るって言われて、もしひなに今日事務所行くって言ったら、そうなんか7時ぐらいに、そ7時半とかそこら辺から卒コンの打ち合わせあるから事務所行くよって言って、みつきに行くらしいよって送ってで私も事務所行くから、ひなと一緒に事務所入ってきて、そ うちら事務所のこっちの部屋にいるよって、私会議室の方にいるみたいな、ひなちゃん7時半から始まるから7時半までに渡しとかないと部屋入れんくなって、話せん、あの渡せんくなるかもみたいなこと言って、なんかわしマネージャーなのって言って、ひなにわしひなの担当マネージャーって言いながらでありがとうってみつきから来て、まあ、無事誕生日プレゼント渡せてましたよずっとひなに、え、私マネージャーかなって言って、ひなの情報の共有を、うちら何々室にいるよみたいなのを全部言って逆になんかなんだろう、嫌とか全くなくて面白かったなんかありがとうって美月からキラキラってきた。そうなんか美月さんも事務所で別の仕事しててなかなかタイミングがむずくて、そうひなちゃんは多分私が事務所出る時も多分まだ打ち合わせしとったから、多分今めちゃくちゃお話配信してないよねってことは、事務所出る時はまだ帰ってきてなかったから、まだしおるんやろな、頑張れひなたん。そうなんか卒婚のちょっとした何かの相談とかもひながしてくれて、
ちょっとなんか私のなんだろう、私はせなんかこれかもとかそういうやつをするときが何回かあって、そう頼ってくれるのも嬉しいし、それを見るとかちょっとなんか見させていただいただけですごく楽しみだな、いいコンサートになるんだろうなってすごく思って、そうなんか本当に自分のやりたいこと悔いなきようにできるように頑張ってねって言ってそうそう、やりきりなっつって意見なんかそれ頼ってくれるし、みーひんこれどっちがいいと思うとか、何これとこれとこれとこれだったらどうとか聞いてくれるから嬉しいなと思いつつ、私もひなちゃんに私の別件のやつでこれとこれとこれとこれだったらどっちがいいみたいな聞いて、お互いなんかお互い私もひなに助けられとるからありがたいなと思いながらね、だからすごくいいこだわりをね持ち続けとる子だからより楽しみだなって思うみつきさんのもね楽しみだね、みんなねつきさんのは自分が参加させていただくっていうのもあって知ってるんだけど、もうよきよきのよきちゃんって感じよきよきのよきちゃんって感じ。よきよきのよきちゃんみつきさん呼び前な、マジみつきかみつきさんどっちか、えでもなんかお互いみつきも私もまだ卒業発表してない時にから結構ちょっと本当に2023年入ったぐらいか私みつき呼びになってて、もう1年経つか経たないかぐらいなんかこくらい言ってる、もう言ってるんですよね。でなんかそのお互いがその発表する前の時に、まあ今まではまあみちゅだったわけで、けどもいろんな仲よ、もうより仲良くなったりとかそういうのもいろんな理由があってみつきになって、で私の配信ではえみつきがさみたいな、あそう私みつき呼びになってとかちゃんと説明をして、私の配信ではみーちゃんファンの皆さんはみちゅのことみつきって呼んでんだなって知ってくださってるけど、まあ、みつきはそういう配信をまあする流れがあんまないじゃないですか、実はみなにみたいな感じで私が一緒に配信しとったらなるけど、だからみつきさんファンの方はそれを知らない方も多かって、最初の頃はそれこそ2023年の MC とか公演の MC とかで普通にえみつきはって言った時に、私結構ハッシュタグ花だれ公演とかの実況とか見たり、まあ見たり自分の石田みなみでハッシュタグついとった時にみつきみたいな、みつきのファンがえみつき呼びしたみたいな、みーちゃんってみつき呼びなのみたいなざわついてて、でそれをみつきに言ったらなんかいやでもなんかみんなびっくりしとったみたいな、いつからみたいな、なんかみんななんかざわざわしてたみたいな、それがダメとかじゃなくてざわついてたみたいな、だよねみたいな、みねの配信では言えるけどみつきのとこでは言うような流れないもんねみたいな話をしたのならこの前のリアルお話し会の時にみつきのファンの人が広島ね来てくれて、そうえ今更2023年の話ね、今そうで今これから2024年の話で、そうで広島でリアル来てくれた時に自分あのみーちゃんが配信で言ってたみたいな、結構みつき呼びに心がざわざわしてた身なんですけどみたいな、お二人が発表してでお二人の中をあのみちからメールが来たりとかで知ったので公認しますって言われてありがとうございますみたいな、あじゃあもう好き勝手呼びますねって言ってありがとうございますって、好き勝手呼びますありがとうございますって言ってみつきにそれ言って、みつきも笑っててなんかみつきさんのファンの人リアルで何人か来てくれたんですけど全員おもろくてなんか癖強くてなんかおもろすぎて、なんだろうそういう公認の人とツーショット来てくれた人でめちゃくちゃ T シャツがもみつきのやつで、あみつきのファンだみたいな、あそうだ自分みちのファンでみたいな、え嬉しい最後だから来てくれたんですかみたいな、あそうちょっと気になってたんで、あ本当ですか、じゃあこれじゃあ最後の最初で最後のツーショットってことですよねって、あそうなりますねみたいな、
あ、じゃあ最初で最後だからハート作りましょうと言って私がこうしたら、あ、すいません空いているんでって言われて、あーって、え、アイドルされるのそれって言って、ええー、って言って、それを美月で言って、美月に、え、どんな服の人って言って、あ、こういう服の人、あ、まるまるさんかって言ってめっちゃ笑った、面白かった。そう、振られたんです。面白いよねそういうのに、なんかナチュラルに、なんかあ、いや、嫌ですとかじゃなくて、いや、空いてるんで、ちょっとノリ系に やるの上手っていうか、こっちも嫌な気持ちにならんし私もええーみたいな、うわーひどーいとか言いながら、そうそうっていう、やいのやいの言いながら撮ってた。あ、なんか愛されてますねあなたとか言いながら美月に言って私はね、メンバーの呼び方が結構、美月さんだけじゃなくて結構変わっとる方やから、そう、なんかそれこそ私結構本当に伊野苗字、石田千穂、今村美月、岩田ひなの一期生組の3人は呼び方の種類が異常なほどあるんですよ。美月も、まあ今美月は美月になってから美月にとか美月さんとかに固定、この2個に固定になったけど、みちゅって呼んだ時はちゅちゅって呼んだりとか、そう、ちゅみーとかみーちゅーとか、なんか変な呼び方とか、今村さんとかもあるし、今はもう2択なんだけど、でひなもピヨーピッピーひなひなちゃんとかピヨナソーとか、なんか本当に岩田とか、なんか本当に何もこっち、なんていうの、定まってなくて。で、地方もなのね。地方も、地方って呼ぶときもあるし、ちーって言ったりとか、ちーちゃんって言うときあって、この前、それこそ、オンラインか。この前のオンラインお話し会で、なんか結構私の呼び方って、私オンリーだったりとかもして、ちょっと嬉しかったりするの。オンリーワン。何事もオンリーワンっていいじゃん。で、この前のオンラインお話し会の時に、エレベーター乗ってた時に、結構みんなでぎゅうぎゅうでエレベーター帰る時かな、帰る時エレベーター乗っとったら、で、私が地方に、え、ちーちゃんさ、これさ、みたいな感じで話しかけたり。で、ちーちゃんが、うんうん、みたいな。オッケー、じゃあちーちゃんのこれなんとかってしとくわ、みたいな。で、その会話でちーちゃんっていう会話多分2回ほど言ったよ。それを聞いてるマイハが、ちーちゃん。ちーちゃんって言い出して、ちほが、みたいな、うん、ちほです、みたいな、はい、みたいなって、びっくりした、みたいな、ちーちゃんって言って、なんか、マイハは特になんか会話をするっていうか、なんか、生まれたての子みたいな、ちーちゃんってなんか、なぜか何回か連呼して、なんか、どうしたんだろうと思ったら、なんか、SNS に、今日から、なんか、ちーちゃん呼びになりました、みたいな書いてて、うわ、取られたと思って。でも私は何個もあるから1個あげるよと思ってしっくりきたっぽいの回よね。確かにちーちゃん呼び、私は確かに何個もある、あげると思って、で誰と思って私は誰と思いながら、ちーちゃん呼びはちょっといなかったから、そう、2人になったんですよいや、生まれたての鳥だった、可愛かった地方もはぁはぁってなってて、なんかそっから会話とかじゃなくて、ちーちゃんちーちゃんみたいな感じで、ちーもうんちーちゃんうんうんみたいな感じで、そう、なんか不思議な空間ができてたんだけど、その SNS 見て、あ、そういうことねって、なんかマヒアの中でそういう曲ダメしっくりきたんやなと思ったら、なんか可愛くてそう、なんかマイハってやっぱ年下、ね、年少メンバーだから、年上メンバーの読み方がなんだろう、なんでちょっと考えたりとか見せたんかなとか思って、そう、まあ、マイハは私とり、あ、さっき言ったあの美月呼びにざわざわして一番怒ってくるマイハだからね本当にマジで怖い今はもう言ってこないんだけど、それこそ2023年の私が言い始めた時ぐらいに、え、みつき？って、みつきって言って、いや、そうなんですよ。実はみつき呼びになって、みたいな。え、なんで？みたいな。
なんでっていうかみたいな、別に なんか理由あるかって言ったら別になくて、えなんでみたいな、だからなんでって言われるとみたいな、絶対理由あるよねって言われ、いやなんかみたいな、私と美月さんとあんまり連絡取るタイプ取り合わってなくてみたいな、で私もあんまり人と連絡を取り合わないタイプなんですけどみたいな、本当ここずっと美月さんと連絡を取ることがめちゃめちゃあって、本当にずっと LINE をしててねみたいな、でなんかみちゅって打つよりみつきっていう方がもうみって打ったらみつきが変換に出てきちゃって、そう、それでなんかみって打ったらみちゅじゃなくてみつきの方が先に出てくるから、それでもみつきを乱用してたら文章で見てるみつきがもう自分の中にインプットされてちゃって自然とみつきになったわけ。だからなんか何か特別な出来事がありました、この日から実はみつき呼びみたいな、なんか特別な何か何かというよりかは連絡をしていく腕でその変換的に美月が最初に出てくることがもう多くて、それを使ったらやっぱもう一回変換で最初に出てきてっていうので、美月を使ってたらもうそれがインプットされたから美月になったんだよって言って私何なんか浮気した人みたいな浮気した人ってか、なんか逆か、別に私ほなんか本妻じゃないもんねなんかなんだと思ってそう、だから今はもう何も言われないそう、だからマイハもなんかしれっとなんかこそっとみつきってなんかバレないように言ってるのがたまに聞こえるからもう大きく言っちゃえばいいのにと思いながらでも本人にはみちゅって呼びでおもろい。そうだから、そう本妻は本妻っていうのも言い方変だけど、で葵ちゃんと美月の関係値はまた別で、本当に一緒に乗り越えたことも多いとより仲良くなるじゃないですか、一緒の舞台何か出るとか一緒の何かをすることってより仲が深まることがあるって、葵ちゃんと美月で2人で何かをすることもあって、もともと仲が良かったけどより絆が深まってって、私はすごく別に葵ちゃんなんだろう、そうなんでマイハホマイみんな好きだから、みつきなんでっていうよりかはなんか、あいいねみたいな、そういう関係いいねとか、葵ちゃん罪だねみたいな、なんか葵ちゃんもなんだろう結構キザのことをねみつきにしてるから、うわーとか、私は結構そっち系なんだけど、全然えなんでとかよりかは、私はなんだろう葵ちゃんとも仲いいからそうけども、マイハはガチ嫉妬で、なんかそれこそなんかレッスンの時とかでなんかセプトのライブみたいななんかが控えてるじゃないですか、あれの確認をなんか美月さんと葵ちゃんがなんかレッスンの合間でなんかちょっとなんか踊りとかじゃなくてなんかそういう話としてなんか確認を取り合ってたので、ちょっと控え室の方が人多かったからガヤガヤしよったからちょっとレッスン場の中入って2人で話しとった時に、マイハが横にやってきて、え見てみーちゃんひなちゃん見てみたいな、ひなとご飯食べてておにぎり食べながら、え何みたいな、見てみちとおいちゃん距離近くないみたいな、えそうかなみたいな、みずきさん基本あの距離じゃないみたいな、えマイハにはそんな近く来たことないよ、え気づいてないだけだよみたいな、マイハ多分みずきが来たらあーって避けちゃうから気づいてないだけだよって言って違うよって言って、ひなと二人で大丈夫だよみたいな、そう私だってみちゅにもっと好かれたいって言うから、ひなといや好かれてるよみたいな、そうなんかなんだろう励ましの会みたいな、おにぎり食べながらひな肉まん食べながら、え全然ねみたいな、全然ねみたいな、そんなさっきだってさみたいな、みちがなんかこういう言葉かけとったやみたいな、それは好きだからってことだよみたいな、ひなが言って姉がうんうんみたいなでもドアは控え室とレッスン場のドアはもうきっちり閉まっとったから、みちさんはこんなあのマイハの大好きなみちさんはみちさんみちゅみちたくさん感じだったはそんな話しなくて、私はみつきこれ聞こえてたらどういう反応するんだろうと思いながら、おもろい、あえさっきハッチの配信で葵ちゃんには嫉妬してないって言ってたのに、あ別の意味だったんじゃない、なんかみちゅにあのみちゅに嫉妬するから葵ちゃんも誰かといたら葵ちゃんに対して嫉妬するのみたいな意味で捉えたとか、実はあんまり公にしたくなかったならごめん言っちゃったそう
いやでも私はそれをいつも眺めてて、そう、私は葵ちゃんとも仲いいから葵ちゃんとも1対1でご飯行くし、そう、なんかなんか不思議な不思議な関係ずっと追いながらうちら一応なんか4人でね LINE グループあるほどの一応仲がいいんだけど、矢印が色のとこに飛び交ったな、飛び交う。私は傍観者。わーわー。そう、なんかマイハは、みーちゃんも大好きみたいな。みーちゃんもって言って、私はもうこんなに嫉妬になんか、わーってなってるのを見とったら、嘘じゃろってなるよ。だから嘘じゃないわ、マイハの愛を疑わないでみたいな。いや嬉しい、そんなに言ってくれるの嬉しいよみたいな。けど絶対愛の重さは絶対ちゃうよみたいな。違う、そんなことないみたいな。みーちゃんのことも好き、別ジャンルみたいな。いやありがたいけどみたいな。な、平和だよね、そんな会話ができて。なんかそれがなんだろう、おもろいというか。そう、ひなちゃんとわーって言われるとガンスキ基本傍観者だからわーわーみたいな。そう、おもろいよね。だからでもマイハはそのこの前の MC でも言ったけどさみたいな、そう、みつきさんは多分なんか追いたい派というか好き好き好きっていうタイプで、葵ちゃんはさ、みつきさんにどれだけなんか葵ちゃんどっか行こうとか、葵ちゃん好きってなっても、葵ちゃんってなんか私も好きだよとか私もとかじゃなくて、うんありがとうみたいな感じだから、よりなんだろう、でも行動で葵ちゃんからの愛は伝わるっていうのが一番美月は多分それがいいと思うからみたいな、マイハンもそれやってみなよみたいな言って、その私もこの前美月の卒業公演の時言ったじゃんみたいな、その追われるよりかは追いたいタイプだから聞くのも大事だよみたいな。でその時に MC って分かってるよって言われたんだけど、そう、分かってるけどやってみたらいいじゃんみたいなこと言ったら、マイハが、マイハが引いたらみつきならみちは来ないよって言うから、もうひなとそんなことないよみたいな。でその会話をする前にマイハに私ゲームしようって言われて、そうで、いいよって今日やるって言って、今日ゲームするって言ったら、みつきが、え、さっき私にしようって言ったじゃんって言って、で、別に3人でできるやつだから、ああ、じゃあ3人、だからなんか3人でしようよ、みたいな。え、マイハもうみーちゃんせんのかと思った、みたいな。だからみーちゃんもした、このゲームしてるって聞いたから、で、私基本次の日休みじゃないとしないから、休みか聞いてくれて、そう、やって、なんか私は、そう、いいよっていう感じで、その会話を聞いて、あれ、さっき私とするって言ったじゃん、みたいなことを、みつきが言ってきたわけ。その会話の前に。だから、さっきそれがあったから、ひな、なんか、みちは私が弾いたら来ないもんっていうマイハに対してひなが、いやさっきの会話思い出してみたいな。みちはなんかミーヒンに言ったマイハちゃんのことにちょっとやきもちみたいな言葉かけてたじゃんみたいな、あれって一種の弾いてみる作戦だよみたいな。ひながだからマイハもああれがみたいな、なんかもう私は真ん中だったの、マイハひなで、私笑いが止まらなくてもうずっと下見ながらこう笑ってて何これと思いながら、そう、そう、まあそれぐらいメンバーの仲はとてもよろしいです。この話で伝わるぐらいメンバーの仲はよろしいですね。マジシャンもずっと笑ってた。どういう会話と思って、これどういう話と思いながら、なんかちょっと笑けてきちゃって、でも。マイハってまあもともとその自分に何だろう、とてもなんか自信がとても、なんかマイハって唯一無二の存在だし、どれだけ可愛いって言って、どれだけ今日の服いいねとか、どれだけスタイルいいねって言っても、うんって言うから、まあすごく向上心が高い子だと思うから、そう、私も確かに人に好き好き言うタイプじゃなくて、そうあんまりね、だからファンの人はよくわかるでしょ、あんま好きって言わないじゃん。そう、好き好き言うタイプじゃないから、なんかマイハのマイハはいつもね、なんだかんだ私嘘つけとか言うけど、マイハは好きって伝えてくれるから、ちゃんと伝えていきたいなって、大好きだよって。
もうね。もう葵ちゃんはね、別の次元にいると思った方がいい。今やもう、もうそこの別と別のとこで、なんだろう、確立させるじゃないけど、もう確立してるんだろうけどね。けど舞葉は葵ちゃんのやつを見ると自分とは違うってなるけど、別のとこで確立して美月は多分愛を伝えてるんだけど、難しいね。私とひなは傍観者でヘラヘラしときます。難しいね。私もなんだ、末っ子だけど前肌の方が末っ子感強いから、正直めっちゃお姉ちゃん。そう、大丈夫大丈夫。面白いよね、かわいい前歯。だからこのまままっすぐ育ってほしい。まっすぐ育れ育れ育て、すくすく育て。すくすく育て。無自覚人たらしで、無自覚人たらしはね、一番はね葵ちゃんだったりするんだけど、葵ちゃんは無自覚人たらしっていうか、美月に対してよりそうなのかもしれないけど、私も葵ちゃんとマジでよくご飯行くんですよ。しかもナチュラルにお寿司食べた行こうみたいな、あいいよみたいな。そう、でもその時もなんか自然となんか何かを手伝ってくれるとか、そういう、それこそこれ恥ずかしいんだけど、私お寿司屋さんでお茶をドンってこぼしちゃったんですよ。で床に落ちてないんだけど、机に熱いお茶がバーってなって、あーみたいな、ごめん葵ちゃんってなって、で床にも落ちてないから、葵ちゃんのなんか物とか服とかにはかかってないけど、机が一面お茶になっちゃって、でもそれも私が店員さんに、すいませんこぼれちゃいましたって言って、店員さんがなんか、かあのいっぱい持ってきてくれて、それで拭くのも葵ちゃんずっと手伝ってくれて、え、もういいよいいよって、もういないで脱げるからって言って、いいよいいよみたいな、しかも私ゴミ捨ててくるわって言って、それのやつ集めて行ってくれて、いやーみたいな。そう、なんかすごくなんか言い方悪いかな、その何だろう、気を使えるじゃない、優しくて周りも見れるし、でなんか誰かのためのなんか何かをするのが葵ちゃんの中でもはや善意というよりかも当たり前ぐらいのなんか、そう、さりげない優しさ があるから、それにそれを多分葵ちゃんは、まあ、もちろん美月とはより仲いいから美月にもたくさんしてると思うけど、私にもまあなんだろう、普通に葵ちゃんにとって特別なことじゃないからするんだけど、美月さんはその一つ一つにあっ出られてるっていうか、これってカールヒットみたいな。その美月さんも可愛いよね。そう、葵ちゃん本当に話しててすごくなんかすごく考えてる子だし、なんか本当に大好き。そう、そう、なんか言葉ではない行動の優しさが一番強い子というか、言葉では正直どうとでも言えるじゃないですか。そう、支えるよとかは、それが本心だとしても、けど行動になかなか起こすことって、はと、それこそ土佐に何かが起きた時、おちょこぼしたとかの時はなんか難しかったりするから、そういうのは本当に葵ちゃんの人間性が素晴らしいんだなっていう。あとなんかすごくあれだよね、才能多いよね。そういうとこも人間性として惹かれるというか、人間性として輝いてるよね。なんかアイドルとしてっていうのもそうだけど、兵藤葵としても才能にあふれてるとこを見ると、あ、お見送りで分かる、あ、本当？おいしい。メンバーのお見送り受けたことないからさ、どんな感じなの？逆になんか名前、自分近い子たちはなんとなく分かるけど、遠いからさ、
クリで思い出したんだけどなんかこの前の美月の卒業公演の時に、まあ、美月は卒業公演だったから、あの一番最後、生誕祭とか卒業公演は主役が一番最後になるんだけど、だから千穂とニャイとひなでイで並んでたんですよ。だから名前最初の人ほど前に来てみたいな感じでイで並んでたら、そう、嫌だみたいな、これからみちゅう、みなみ、ひなちゃんが一面だったのにみたいな、これから隣見たらいないの無理みたいな、ひなちゃんが言い出して、まだいるまだいるみたいなまだ1ヶ月以上いるからみたいな話をしとったよ。で、え待ってみたいな、ここ抜けたら私隣誰になるみたいな、え、おきちゃんもいないから、え、パス、え、あれ内海じゃないってなって、あ、リネだってなって、リネのお見送りって体験したことある人すご、あ、知ってるとかすごいんですよ。なんか全員に何か一言かけてて、え、だから正直お適当だろみたいなことをかけてるの、おマスク黒いいねみたいなで、あの結構テンションもね高めて、すごくアイドルとしても100点で、そう、だから私たちの人を3人ぐらい踏まえても千穂と私のとこにこう聞こえるので、千穂がお見送りとお見送りの合間に、あーこれからリネタンが隣か、千穂声張らなきゃって言って千穂絶対笑ってまどうしようって言いながらそう、私があ頑張れ、頑張らんとちーちゃんって言って、ちーちゃんほんと頑張らんといけんよって言いながらそれが私が本当に面白かったんだよ。そう、本当にすごいんですよね。なんかもう 内容としてはもう本当に笑っちゃうぐらいの言葉をかけてて、そう、メガネみたいな、なんかメガネいいねとかじゃなくて、メガネみたいな、面白くて、あ、毎回髪色のこと言われるそう、多分痛めのもう瞬発、もうリネは瞬発勝負だからでも結構イグミ、地方南美月ひなはそれがツボで、もう聞こえたことにってなったら、もう両隣とひなまでも笑ってるのが見えるというかに今のリネ適当すぎやろみたいな、なんかそう、面白い。仕事が、あ、日曜なのに仕事帰りって言われ堪能困ったこと。多分ね、メンバーは多分曜日感覚ないから。メガネだけ若干悪くて、嘘。いいじゃん、メガネキャラ。漫画でとかいるじゃん、いっぱいメガネキャラ。いいじゃん、いいじゃん。メガネ、私悪口だと思ってないよ。私もメガネだから。いや、まだメガネじゃないけど、メガネ買おうと思ってるから。服あったかそう言われた。いや、あのね、ほんと瞬発力、あれは。あれは、あの、すごく頭の回転、もうフル回転だと。ちーちゃんは、地方頑張らなきゃって言ってた。そう、池との公園に出ることも地方あんまないらしくて。だから、なんかほんとに、もう横に南がいないの不思議な感じってずっと言ってくれてて。いや、ずっと、まだいる、まだいるってずっと。そう、池田もやべえ、あ、そうなの、私全然いつも隣だけど同じ感じのテンション、あ、ありがとうみたいな、池ちゃんにその理念の感じを感じたことはなかった、いい意味で、いい意味で、なんかどっちも悪くない、どっちもいいんだけど、私いるとき私全然イケにリネミは感じたことなかったわ。投げキスしてたらゴリラのドラミングされたことある、リネに。なんで返し絶対間違っとる返し絶対間違っとるやろあ、先輩いるいないで変わる説、あーかな、でも南ファンなのにみんな行ってるってこと、いけちゃうんだよね待って、いや、おもろいんだけど、おっと
なんか違うよっていう言葉がなくて笑やから多分そうや。息は多分先輩いる先隣が南か南かじゃないと多分違うんかもしらん。おっとおっとと、え、全然あの塩対応とかいうことじゃないよ。私もいつもありがとうとかの感じなんだけど、そんなおななんてそれぐらいのリネのわーみたいな、そう投げキスしてドラミングするタイプではないのかなと思ってたんだけど、みんなの知ってるイケちゃんはそうだったのかも。おっとおっとっとあれれー、コナン君出ちゃうよ。あれれ、おかしいぞー、あれーコナン君出ちゃう。あれれ、一個も似てないけど、そうやって自然とポロって人間って暴露していくんだな。うん、勉強勉強、反面教師にしよう。ないメガネをかけとこ、クイクイ面白い。クイクイ、ないメガネをかけとかなきゃ、怖い面白い。でも確かに名前順が後半の子たちのお見送り知らないから、そうそう、受けてみたいな。さすがにね、6人先ぐらいの声は聞こえないからさ、リネらへんがおぎりぐらいの感じだから、知らないからね、誰がどうとか。あかりんとかはのお話し会とか公演の雰囲気とか見る限りすごそう。でも隣になったことも近くなったこともないからマジで僕知らん。リコとかはねすごそうだけど、リネと同じテンションな気がする。さっき石田みなみ倒しってツイッターのプロフィールに書いてたことに気づいて、なんだろう、ほにゃらら用鉄板探し、あ、言っていいんですか、あなたの罪。こんなコメントをしてくるってことは配信見てる人がどういうことって気になるから言っていいってことですか。この方はなんか違う推しのことをなんか匂わせた時があって、私があれみたいな、私倒しじゃなかったのって言ったら、倒しなんて一言も言ってませんみたいなこと言ってきたの。だからもう私がプンプンして、もうそれ以上喋るのがいいやみたいな、別に一言も言ってませんけどみたいな感じをやって、それこそこの前のお話し会も来てくれて、確かに楽しいって言ってなかったかもしれないけど、違う子をしてましたも言われてないもんねって言って言ったら帰ってたってよ SNS に。おっとあれれ、おかしいぞクイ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 、今日は頭がね冴えてる日だから。おっと、そんなね、あの痛みで反省なさろうと、なんか鉄板って多分なんか懺悔みたいな感じのことかな、一言言う あるんじゃない。そんな痛みで解決しようなんて、一言その言葉をねくれたら別にいいんじゃない。ごめんなさい、いいよ。大事、謝罪って大事。この5文字、あ、6文字だった、バカがバレる、6文字いいよ、謝ったらねいいんだよ。うちのね、おいっ子も幼稚園でよく謝ってって言ってごめんなさいってなって、そう、謝らずに、そう、なんだろう、許しませんっていうこともあるかもしれないけど、もう関係値的にね、いっぱい話してきてどういう人かも知ってるし、ちゃんと私への愛もあるっていうの分かった上ですから。そう、謝ったら許すことの方が多いのに、もう私の母の村さんは、だってみーちゃんがって、違うよみーちゃんって言うから、謝れって
まず謝れみんな違うみたいな、まず謝れって謝ったら、ね、許すことの方が関係値はもういっぱいあるし、自分関係値ないかもって今最近好きになりましたっていうのも別にね、なんか本当に謝ってくれたら全然いいよってなるしさ、みーちゃんそこまで心狭くないもんねどうよ、見くびらないでほしいわ、うん、見くびらないでほしいわなんてね、なんてね、髪の毛がショールームで最近好きになりました。いいね、いい子ちゃ、いい子ちゃええ子ちゃ、ええ子ちゃ、まだ1ヶ月ありますからね、ちょうどいっぱい思い出作れちゃうし、3月はいっぱい配信しようと思ってますのでね、ええ子ちゃええ子ちゃ、ええ子ちゃ、ナナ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 ナ。でもこれで兄ちゃんを謝れば大丈夫と思ったぜが、あごめんごめんって言った、動画過ぎたら私が噴火する、バーンってあんた謝ればいいと思ってるでしょって言って、どっちってみんながどっちだよってなるかもしれないけど、動画過ぎちゃダメだよあ、みーちゃん謝ればいいのねって思って、ちゃんと誠意が伝わらなきゃ、誠意が伝わる謝ることを人はそんないっぱいしちゃダメなんだよ誠意が伝わるほど謝らなきゃいけないことはそんな何回もしちゃいけないんだみんなみんな南幼稚園って言うぞ、そんなそんなこと試してきたら、南幼稚園の皆さんって言うからねうちの一個と一緒だぞめっちゃ煽ってるあーダメだダメだ、変な人声から乗ってる乗ってるはーいって、ダメだダメだ、みんななんかノリが良い人だから乗っちゃっとる、バブ赤ちゃんにおるわ、うちの近くに南落ちる、南っていうのなんかいっぱいあるよねグーの根も出ねえぜ、グーの根出ないくらい魔法かけられたんです、ずっと夢から覚める、恋は一人よ、あれあれあれ、どんな呪文を唱えたら伝わるのでしょう、完璧グーのね、1グーのね、2グーのね、3グーのね、カズヤくん、タッチ、タツヤカズヤ変な人何か言いました変な人だうん、メイクが落ち落ちだ、今日はテンション高めですね、そうでもないと思います、昨日が眠かっただけフ半分はこれぐらいのテンションですよ、お前を届けと伝えた時に初めて見せる表情の君、少し間が空いて君がうなずいて僕らの心満たされていく愛、髪の毛がボサボサですよ、静電気発生してますよ、
私はもう明日タワーのお礼を、今日ね早く帰ればできたかもしれないことを自分が勝負にかけて、タワーのお礼かけなかったから、カキカキさ、負けられない戦いをしてたから続いていけるよ、なめないえ、うん、そう、昨日はね、そう、話すネタなんか話すネタ尽きるじゃなくて、多分頭の中にはいっぱいストックあるよ。だってそれこそ今日話した前半の話したとか、そういう話は昨日より以降に行われたことだから、昨日にも話したわけですよ。思い出さないっていうか、そうストックをちょっと引っかかりがあれば、あ、そういえばってなるんだけど、なんか頭が眠いと頭が回んないから、その引っかかりの言葉すら出てこないっていうか、あ、なんだっけなみたいななっちゃうから、え、話すことないどうしようっていう流れになるだけで、多分話すこといっぱいあるんだと思う。そうね、今日の話も全部2日以上前の話続いていけるような未来へ、チャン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 、例えばほら、あ、見て、なんと今日ね、あの田中食品さんのチリメンパーティー、間違えた、田中食品さんのチリメンパーティー印のふりかけを最後だからってもらったんですけど、佐竹さんのサインいただきました帰る時に、あのちょっといいですかって、サインいただいていいですか、みーちゃんやって書いてくださいって言って、あ、ひなもひなもってなってそう、大事に大事に宝物、嬉しい。佐竹さんはね本当にお世話になって、多分本当に嘘偽りなくどのメンバーよりもお世話になってる気がするんですよ。その半身の件もあり、そのチリッパ初回から出てるメンバーってもう私しかいないあ、アカリンがいたか、まだアカリンいるわそう、だから本当に数少ない中でチリッパの初回から半身のあれの半身のさ、あの攻めた企画やら、本当に一番お世話になったって言っても過言ではないくらい、個人としてグループとしても個人としてもお世話になってるから、本当に今日嬉しかったです、このサインいただいて。だから私とひなのチリパは今週分なんですけど、え、本当にもうマジ必見、必見を見る、必聴いやマジで見た、聞いた方が、絶対聞いた方が良いぐらいのレベルの神回神回っていうか、完成教師を絶対聞いてほしい、私たちがもうなんか何か、なんだろう、衝撃的な面白いことが起こりましたみたいなよりかは、完成教師の皆様に私たちが聞いてほしい。そう、ひなちゃんとさ、今日ずっと帰りながらさ、楽しかったねって、今日が最後だねって言って、楽しかったって、最後がひなちゃんとよかったよって言われたいで腕組みだから帰ってたひなとカフェにも行ってきました。そう、ひながみひ明日何時に家出るみたいな、何時に出るよみたいな、その前にご飯どうすかって来て、ありですねって言ってだから本来出る時間の1時間半ぐらい前に出て、2人でなんか集合してひながみひ今日行きたいところ2軒絞ってるんですけど、どっちか選んでもらっていいですかみたいな、いいよみたいな、えみたいな、ジャンル全然違わないな、えでもめっちゃお腹空いてるからこのオムライスが食べたい、いいね、ひなもオムライス食べたい、行こうってなって行ったんですよ。でそのオムライスのお店がある階が2階だったんですよ。でビルに着いて、ビルにさ看板みたいなのあって、ちゃんと2階にそのお店の名前も書いてて、あ、ここだみたいな、だからそのなんかエレベーター乗ったら2階が押せなくて、
でそのままドアも閉まっちゃって、え怖いってなって急いで空きボタンを押したらそこ開いたんですよ。でえ何エレベーター壊れよるってなって、でそのビルの階段を探したんですけど、ビル一周してもビルの中に入っても階段なくて、エレベーターで登るしかなくて、けど私たちの目的階に止まんなくて、え休業日は止まらないとかみたいな。で調べたら全然休業日じゃなくて、連絡取っても全然休業日じゃなくて、でも私たちなぜかその階に泊まれなくて、なんか今日はやめとこっかってなって違う店に入ったんですよ。近くにあった、なんかこれもなんか今日行く予定じゃなかったけどこれも気になっとったっていう、ひながここも気になっ、実は気になっとった、そうだひなここも気になってたんだみたいなとこに、そこ入ってそこのスイーツ頼んだら、メニューにはそんなの載ってなかったのに、あのうさぎさんのなんかうさぎさんのプレートみたいなのが来て、もうひなちゃんのためじゃんみたいな。だからいろんな事件があってここに巡り着いたけど、ここに来る運命だったのかね、かもね今日ねみたいな、でまたリベンジしようねみたいな。でも本当に謎の止まれない回があってすごいびっくりして、なんか何なんか連絡して全然つながっ、なんか連絡だから全然営業時間外とか休業日とかでもあれじゃないですか。でも不思議だったから、ちょっともうなんかエレベーター止まっても怖いから。そうちょっと今回はまた今度にしようってなって、そう近くの本当歩いて2分ぐらいの近くのとこ行ったら、うさぎがこういうお皿を持ってて、そこに大きなイチゴが乗ってて、かわいいみたいな。でそのメニューにはそんなの載ってなかったの、だから来てから知って、もうひなちゃんのためじゃんみたいな。そこもね写真撮ったので、またインスタに載せれたらと思ってます。そうインスタに載せれたらと思っていますので、そうあ期間限定メニューって書いてた。不思議だの。もう言うとあと今日も28分ぐらいですね。あっという間だ。私は今日この対戦が終わったらお姉ちゃんと電話します。そう普通に別件で、そうお姉ちゃんがさ、基本お姉ちゃん夜仕事のこと多くてさ、まあそこその遅くの夜じゃないよ、配信前とかのいつも9時半とか始まるから、その前に電話しようと思ってもちょうどなんか仕事中で、私が配信中に仕事終わるぐらいので、0時過ぎちゃうから遅くなっちゃうってなって、明日電話しようってなってて、昨日の段階で、で明日は夜電話できるって言ったら、電話できるよみたいな、明日は夜大丈夫だよ、早く帰るから大丈夫だよみたいな。でも私が今日帰るの遅かったじゃないですか。でも帰ってからすぐ配信始めたかったから、帰り道にお姉ちゃん電話したんですよ、イヤホン持ってたから。そうすぐ終わる電話だったから、だから繋がんなくて、あれ寝てるかなと思った、ごめん飲みに来たって言って、なんか日本酒をなんか友達と3人でカーンってやってる動画が送られてきた。あ楽しそうで何よりと思って、そうだから配信後に電話するねって言ったら、逆にちょうどいいってきた。そう久々のオフらしくて楽しんでるらしい。お仕事頑張りよからいつも。うち本当に三姉妹はお酒が多分強い方で、お姉ちゃんとかは本当に強い方だと思う。そう、てかなんか強い方っていうか、みんながちゃんと自分の限界を知ってるから、限界以上飲まないようにしつけられてるんですよ。しつけっていうか教えられとる。石田家の石田家家訓とか特にないんですけど、なんかほんと唯一と言っていいぐらいのルールが、一番最初は親と飲ん、家族と飲んで、そう自分の限界を知りなさいっていう、その
やつで、だから私はそのうわーっていう、なんか記憶ないとか倒れちゃうとか寝ちゃうっていうとこまで飲まない、自分の分かるからそう、なんかそこまで行くことがもうなんだろう、ダメって教えられてるからそう、だからみーちゃん強いの弱いのって言われるんだけど、なんか限界まで飲むことがないから知らんっていうのがなんか回答になる。これ石だけのなんかない石だけ、ん、あんまない石だけルールで唯一。あとお母さんは基本そういうことをめちゃくちゃ教えてくれたりとかすごい気にしてくれてて、 お父さんは基本的にそういう娘の生き方にあんまり何も言わないんだけど、唯一お父さんが言うのは字が綺麗であれっていうめっちゃ言われる。なんか女の子とか男の子とか関係なく、その字で判断されることもあるから、字は綺麗であれっていうのは言われるけど、私適当に書いたらめっちゃ汚いからそう、めちゃくちゃ活筆ってことではないから、そういう大事な書類とか気をつけて書きよう。なんか汚くもないんだけど、なんだろう、達筆ってことでもないから、そう、なんか全然適当にも書けちゃうからそう、でお父さんの教えはちゃんと、めっちゃ多分めちゃくちゃちっちゃい頃、中学生小学生ぐらいに言われたけど忘れないね、それも。お父さんの唯一言ってくれたことそう、基本的に好き、なんかいいんじゃないぐらいの精神なんだけど、そう、そう、そういうなんか石田系だけあるルールっていうのはあんまないけど、この2つかな、あるのは。あとなんか何かをしてたらやっぱり親の教えってやっぱちらつくんですよ、ね、料理はする前より綺麗にとかママがよく言ってたから、料理はしてからの後が一番大事みたいな、で水で洗った後、洗い物した後、周りを拭くところまでが後片付けみたいなとか、なんか、ね、何かをしてたらね、ちょっとよぎるというか、あ、そうだママ言ってたなとか思うから、そこはめっちゃいいことを教えてもらったなと思う。なんかそれが別に苦じゃないというか、なんかもうナチュラルにもう刷り込まれとるというかなんか別にやだっていうよりかはもうそれが普通っていうか、そうね、帰るまでがいいですよね。けどなんかめちゃめちゃ堅苦しい家でもなかったから、これ守らないと怒られるとか、なんかそういうこともなかったから、堅苦しい家でもないけど、そういうことはすごく教えてくれてた。そうね、確かにいいお父さんとお母さんだと思うお箸もめっちゃ言われる。お箸はもうね、小学生の時にめっちゃ言われても、小学生の時に直した。うちなんかこういう持ち方って、多分あのいろんな家庭でいろんな言われ方をするされると思うんだけど、私みーちゃんドラえもんになってるよっていう可愛くない？こんな持ち方しないけど、なんかちゃんと綺麗に持っててない時、みーちゃん手が箸の持ち方ドラえもんになってるよ、はーいって言って可愛いね、うちドラえもんだった。ドラえもんって丸じゃないですか、お手で。さすがにこんなこうはしないよ、なんかちゃんと綺麗に持ててない持ち方をうちドラえもんって言われとって、ドラえもん持ちだからお箸もね、3姉妹綺麗だと思う。
でも私は手がちっちゃいから、なんかでかいお箸とか長いお箸は扱えなくて、なかなか綺麗に持ってるけど、なかなか難しいんだけど、自分用のちっちゃいのとかは、だと本当に手がね、ちっちゃいんですよ。でもそういう持ち方とかはちゃんと教えていただいた親に。みーちゃんドラえもんっていう、なんか多分友達とかがご飯食べに来てたら意味わかんない、なんか言葉が、みーちゃんドラえもん、もう娘もわかるよ、あっ、みたいな。小学生の時とかね。はたから聞いたらわかんないやつ。多分ドラえもんだった気がする。アンパンマンだったっけな、ドラえもん、どっちか。 あれ、どうしよう、ママが記憶になかったら。多分ドラえもんかアンパンマンどっちかだった気がする。どっちもね、手がグーなんですよ。小学生の頃、父親に女は叩くなって言われました。叩いちゃダメ。 男女関係なく叩いちゃダメ。 でもさ、うちのお父さんとかもさ、なんか昭和の生まれだからさ、昭和って結構厳しい、なんか口だけじゃなくておててとかも学校とかでも全然ありえたっていう状況だったじゃないですか。なんかうちのお父さんもなんか、なんて、叩かれたことパパいないんだけど、ママもないけどね、ビンタとかもないし、頭パチッ叩かれるぐらい「痛い！」みたいな。お前アホかみたいな、そうぐらいのなんだけど、パパが言ってるのは、なんか三姉妹だからより気をつけたみたいなこと言ってた。なんかその女の子とか関係ないけど、パパの世代はもう全然ありえる世代だったっていうか、よくある世代だったから、男の子とかパパとかも殴られて生きてきたというか、なんで父親にねで育ってきたって感じだから、もしかしたら男の子だったらそうなってたかもしらんけど、なんか娘やったから自然と昔の価値観とかを自然と拭えた気がしてよかったわ、みたいな、なんか言ってた。 今思えばすごい価値観やな、みたいな、すごい世界やってんな、みたいな。でもその時その時の時代があるから、なんかその時その時でそれが正しかったから別にいいんじゃないとか言いながら。 なんか今の世代が昔のこと否定してもしゃあないじゃん。生きてないんだもん、その時代。昔のせ、なんか昔はひどいとか生きてないじゃないですか。 生まれてないから、その時はその時正しかったんだからいいんじゃないって、今が、今に適応しときゃいいんじゃないって。で、みんなも結構ありましたか？だからやっぱ当時はやっぱ当たり前だったんか。海に孫を放り投げる。ワオ、バイオレンス。まあまあ、無事なら良かったです。やっぱ全然、私はもうそういうのがない時代だったから。そう。みんなは普通にあった時代でしたか？まあ時代ですよね、何事も。木刀？なんか昭和のなんか教師、木刀持ってるイメージある。あ、しない、そう。それはある。あ、普通ではないけど、そういう人もいるのがいたってことか。なるほどね。まあその時代その時代に適応している現代の私たちは偉いですね。木刀、なんかジャージで木刀ってイメージある。 そういう時代の先生。そう、 50m とかも絶対泳げないといけない。でも逆に昔の子供たちってすごく運動神経良かったって言うよね。なんか今、なんか昔の子の方がやっぱ運動神経めちゃめちゃいいみたいな、なんかのなんかデータ見たことある気がする。なんか喉が鳴っちゃった。 50m 泳げないと体育の単位取れなかった。泳げたことないんだけど。 美味しい、多分良くも悪くもヘラヘラしてるタイプなんで、
なんだろう、言い方良くないけど許されちゃうタイプなんですよ諦めもあると思うんだけど、なんか結構本当にプールが嫌いで、もう水泳の何が楽しいんってレベルでだからもう多分高校生の時にプールあったんですけど、ほぼ出てないんですよ私ずっと休んでて、で休む人は校庭走らなきゃいけないけど、そっちの方がマシやと思うぐらいジャージ着て、本当に多分高3はなくて高2があったんですけど、高3は多分受験シーズンだから水泳なくて、高2は多分めちゃくちゃあったうちの多分 2,3 回しか出てなくてだから単位が取れないわけよ。単位っていうかそのなんていう授業のなんか成績としてどう評価すればいいのか分かんないレベルで、だからなんか補習に来たら1をつけるのはなくなるみたいな、夏休みに。で夏休みの補習行って、でもう先生とかも夏休みだからそんなずっと監督してるわけじゃないの。なんかいるけどね、いるけど、はい1本目ピッとかじゃなくて、なんか休んだ分かける休んだ分25メートル泳げみたいな感じで、私はもう信じられない量休んでたから、もう信じられない数の25メートル泳がなきゃいけなくて、まあさすがにまあ8回ぐらいかな、多分そんな水泳の授業自体あんまなかったから、8回ぐらい、多くて多分8回ぐらいで、8回25メートル泳いだらもう OK みたいな、その補習に来たら OK みたいな感じで、私多分ずっと歩いてたさ、最初は泳いでたんですけど、泳げないんですよそもそも、だって受けてないから受けてないから泳げなくて、息継ぎも苦手だし、だから泳げないから25メートル泳げたことがなくて、なんか無理ーとか言ってたら、先生がもう分かった、25メートルをその8回分っていうのは変わんないけど歩いたらいいよって言われてウォーキングしたウォーキングずっとバーバーバーって歩いて歩きました。それで OK だった。なんか多分すごく甘やかされて生きてきたなっていうのはすごく思いますね。私ウォーキングしてたそうウォーキングしてました。でも私多分なんでみんなね、みんな真似しようって思っちゃダメなんだけど、なんで私がそこを許されたかっていうと、あんまり大きな声で言えないんですけど、成績良かったんですよはい、実は高1は良くなかったんですけど、高2から勉強の楽しさが分かって、やればやるほど順位が上がるのが楽しくて、全然総合一桁をね、なんか取ることもあったぐらいのやったんで、多分それもあって許されたなのでどっちかは大事や、勉強か運動かそう、みーちゃんみたいになんだろう、そういうこともあるのかじゃなくて、まあ奇跡やそういうことはなのでそういうちょっと多めに見てもらってたっていうのもあるかもしれない。よかった留年しなくて。実はね、でも私の頭のやつはもうザ記憶型、理解型じゃなくて記憶型だから、今何も残ってないで、私は頭がいいんじゃなくてずっと言ってるんですよね、なんか頭脳的に頭がいいとか勉強ができることはなくて、その記憶力がいいって、私は地頭というか記憶力がいいだけで勉強はできないよってずっと言ってるそうだから STU の学力テストも全然いい点は取れないんですよ、なぜならば記憶型だからもう全部忘れた、なんだっけみたいなどっちだっけみたいな。でも本当に多分記憶がすごく得意で、前日にやっても全部覚えちゃうぐらいの記憶力だったの。だから記憶力系のテストは点数が良くて、記憶力じゃどうにもならないやつは悪かったなんかどうしても数学は足を引っ張ってた。なんか数学って頑張ってなんかサインコサインとかのなんか公式覚えます、覚えたとってなんか間違えるんですよね、なんかプラス何かの何かが必要でそうで、そうっていうのもあって、そう短期記憶型、それこそいっぱい見て長期記憶型のやつは忘れないんですよ、それ
それこそ AKB センター試験のやつも、私多分 STU で一番良かったんですよね。そう、それもあの、それもあの短期で覚えたじゃなくて長期でずっと見てたものだから忘れなくて、でも短期で覚えたことはすぐ忘れるから、そう、頭が勉強はできないんですよ。記憶力が良かっただけ。だからなんか最終的に私は日本史を絶対100点取るって決めてて、でもなかなか難しくて、でも、まあ、90何点とか、記憶だからあれはあれは記憶だからね。そう、こっからここ覚えたらいいよって教えてくれるから覚えてでやるけど、なかなか取れなくて、高3の学年末最後のテストで日本史100点取りました。でもね、短期記憶だから何も覚えてない逆にずっと多分歴史の本とか読み続けてたら長期記憶になって一生忘れない記憶になってたんだろうなと思うと、もったいないことしたなっては思います。今からでも遅くないか。そう、だから今はもう頭は良くないんですよ。だから勉強はできないんです。記憶が良かっただけ。あかりんとかザ勉強ができる頭のいい人だから、みつきとかいいなーっていいなじゃないよね、やってないだけだよね。私全然一夜漬けタイプで、なんなら前日、ほんと前日に夜、私のあのそれでもなんか点数取れてたから良かったんだけど、やってたのは全然真似してほしくないのが、学校から帰ってきます、まあ、4時とかじゃん、寝ますもうすぐ寝ます。で10時とかに、11時とかに起きて、12時までにご飯とお風呂終わらせて12時から勉強するみたいな。それまでノータッチ、そのテスト週間とか休みテスト週間とかで早く帰れるけど、それまでノータッチで、本当明日テストっていう日の日に帰って寝て、11時に起きて12時までにご飯とお風呂済まして、12時から勉強スタートして、もう朝までやる、朝の5時までやって、2時間寝て、寝た方が覚えるんですよ。2時間寝て7時に起きて、でまあ8時とかに家出ればいいから急いでご飯食べて、見ながらご飯食べたりして、ただそうだ、本当に極端なんですよ。全然真似しちゃダメだと思うし、何の身にもなってないから本当にダメなやつそうだから勉強してから寝るのがいいっていうから、ちゃんと5時には寝ました。もう一回その5時までもう本当に何もしない、携帯も触んないし、そっからはずっともうマジマジでやって、一回寝た方が頭が整理されるから2時間寝るっていうの、なんかそれを高2高3はやっててハマってた。それがでも本当に良くないやつ何のなんかこんななんか偉そうに100点取ったと言ってるけど、やり方的にはバカなやつそう、なんかほんと100ゼロなんだと思う、多分集中力が。でも多分ね、5時に1回ね詰めたことを整理させるために寝たのも大きかったと思う。それで7時までぶっ通しにやってたらまた覚えてない気がする。そうだからあれだよ、そのちゃんとやらなきゃいけない英語系は取れないんだよ記憶系ほんと。あと国語は本とか読んでたからもともと得意だったっていうのもあって、読解力系は得意だって、あと漢字も漢検持っとったから得意だって。国語と文系科目は大丈夫、英語以外の文系は大丈夫だった。そう、英語はもうバラボロボロ、ほんと記憶にしか頼ってないタイプ。そう、ほんとに真似しちゃダメな、全然武勇伝でも何でもないし、かっこよくも何もない、おバカな学生生活の一コマでした一コマでした。だから多分あの STU の学力試験も私国語は高かった気がする。それ以外のやつはもう記憶が全部忘れちゃってあれだけど、国語って記憶じゃなくて読解力、漢字はまあ使ってるかはあんま忘れる、まあ100点じゃなかったけど、100点っていうか 全答じゃなかったけど、そう良かった気がする。国語は STU のやつも
そうだからね、短期記憶だと忘れちゃうけど長期記憶だと覚えることも多くて、そう結構昔の思い出とか結構頻繁に覚えてるタイプで、それこそなんか千穂と話してて、なんか千穂のオーディションの歌夢の川だったよね、単身だった時にちいちゃん2つぐくりでピンクの服着とったよねって言ったら千穂に怖って言われてえマジ記憶力すごいよねって、千穂自分のことも覚えとらんって言ってて、いやなんか覚えとるみたいな、そうっていうぐらいなんかそういう昔の記憶は覚えとるそう本当これ最近の公演の話なんでその話だったんだっけな、そう何の曲が好きみたいな話をしてたんだよ。右脳派見て覚えるか、私右脳派なんだ、左脳派は考えてやるやつ、じゃ右脳派だわ。時間やばい、あと1分で7か。7年前の話しても普通に分かるからかな、すごってなった、分かるよあったねってなる思い出すきっかけがあったら全部出てくるタイプ。読み上げなかった、えっ、ま、誕生日じゃん、びっくりしたそのコメント読もうとした、コメント読んでも名前のとこ読んでなくて、誕生日だおめでとう、この後の誕生日でまたお祝いするね、もう言って57分、70分だ、始めます、喉鳴っちゃった。13位ダッタンさん、12位バーバブさん、11位シバギンさん、10位アイラバワムリさん、9位タケシさん、8位レッポロックさん、7位テリーピーさん、6位ひらよしさん、5位ひまわりさん、4位りゅうさん、3位カニエさん、2位エビさん、そして1位はてれれれんてれん、本日誕生日みーたんぴーぴーとみーさんでした、ありがとう、誕生日おめでとう、1位もありがとう、あざます、おめでとうございます。それでは決意でしたいと思います、私がどこどこって言ったらここだよって言ってください、いきます、あれみんなどこどこ見つけた、みーのことをしてみひん、ありがとうございます、表敬出身しだみなみでした、なんかすごくゲリラで話したんですけどありがとうございました、1時間半ほどお世話になりました昨日の2時間半に比べると短いかもですが1時間ほどお世話になりました。あとなんかまた卒業企画みたいなやってて、あのなんかいろんなプレゼントが当たるみたいなやっております、ラッフルさんで、サンクスくじを開催してるみたいなのでこちらもよろしくお願いします。どんなものなのかいまいちわからないんですが楽しみですね、ピクチャーチケットとかミニフォトカードとか、だってこれ私のインスタから画像拝借されてるからえこの画像なのかな、めっちゃ無許可いいですよいいけど全然いいけど、インスタから画像が拝借されてる、そういうやつなのかな、まあ、全然使ってくださいありがとうございました、本人が読んでベストショットはっ、喋らんとかはい、そうなんだ、さよならあれもし見てみよう、もう一回連絡先連絡バイバイシーおやすみバイバイ、じゃあねー。